新入院から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。3号、3号艇新崎、インから1号艇上田、角から4号艇板橋、高ダッシュ、一周の1マーク、3コースから仕掛けていく3号艇篠崎を抑えて、陰線先前1号艇上田、まくり出す4号艇板橋、外を回して5号艇池田浩二でバックスレッジ、逃げる1号艇上田流星を捕まえる4号艇板橋、4号艇1号艇が並走状況。3番手争いは3号艇篠崎が現在一定新リード、スタートは正常。一周の2マーク、4号艇板橋優雅トップターン、逃げる1号艇上田届かずに番手。地元記念レースデビュー戦でいきなり白星ゲット、4号艇48号機の板橋、最後の直線です。2番手1号艇上田、3番手3号艇篠崎の4番1番3番でゴールです。1着4番板橋優雅ゴールイン。前県から足合わせでみんなに分が良かったんで、はい、まあいいのかなと思ったんですけど、ちょっと前県も体幹が回りすぎてたり、起こしで重かったり、ちょっと気になる部分は多くて、はい、で今日の朝叩いたんですけど、はい、特訓終わってから、はい、そしたらちょっと展示でちょっとなんかおかしくてやばいかもっていう焦りの気持ちがあったんですけど。そうですか、はい、そんな中のレース、はい、どうでしょうかね、スタート、まあ、緩和も、200からもう時計見ずに行くぐらい余しちゃってたんで、届けって感じで行きました、はい、ここのかかりとか押し感はすごい良かったんですけど、はい、なんですかね、なんか一人で展示とか乗ってるとなんか本当かなみたいななんかずれてる気がして、自分に自信が持てないですねバックも流星さんに追いつく感じだったんで、はい、多分いいんですけど、ちょっと今のペラだとちょっと良くない感じがします。明日からも集中してプロペラ合わせていきます。お願いします